博士さん、どうしても行きたい場所がありました。エニスからおよそ30キロ離れたフィークルという村。長年憧れているフィドルの奏者フィドラーに会いに行くのです。ふっと、ジャケットが目に飛び込んできて買ったんですけど、その1枚の CD がきっかけで、なんかすごいこう、要するにバイオリンでできるいろんなことをこう考えていく中で、いやーびっくりして、とにかくそれまでのいわゆるアイリッシュトラッドのダンスチューンとか聴いてる時もそんなに感じなかった何かがぐさっと彼の演奏で飛び込んできて、それはもう理由は分かんないけどね。博士さんが強く惹かれたフィドルの音色。どうやってああいうプレイスタイルが生まれたんだろうなっていうか、すごく知りたいです。とにかくすごく小さな音ですごく繊細なんだけど、ものすごく力強いんですよ、音楽。